皆様こんにちは、セリナです。今回はアディクション様より2月21日予約開始、3月7日発売、アディクションベースメイクアップコレクションをギフティングいただきましたのでレビューしていきます。こちらのチャンネルではメイクアップアーティストとメイク講師、そしてラピス認定16タイプパーソナルカラーコスメアドバイザーとアナリストの資格を持つ私がパーソナルカラーを用いた新作デパコスのレビューや似合うアイテムの幅をさらに広げるパーソナルカラーを使いこなすメイク提案をしていきます。今回の動画ではアディクションから発売される大注目のカラーコレクターのそれぞれの効果や使い方のご紹介はもちろん、同時に発売されるファンデーションキットなどのベースメイクアイテムをご紹介していきますので、少しでもベースメイクの参考になれば嬉しいです。他にも人気のファンデーション比較や新作パウダーのご紹介、パーソナルカラーを用いた春コスメのレビューなども行っておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。アディクションベースメイクアップコレクション、ご紹介するのはスキンリフレクトカラーコレクター。薄く透けるようなカラーフィルターで肌悩みをピンポイントに補正。みずみずしいスキンケアタッチで伸び広がり、肌に溶け込むカラーコレクター。001のベアピーチは柔らかく明るいピーチ。クマ、色ムラをカバー。血色感を出すことも。002ソリッドホワイトは肌に静かに馴染むホワイト。立体感を演出したい額や頬骨の上部などのハイライトに。003ソフトイエローは素肌に溶け込むイエロー。万能に色ムラをカバー。ナチュラルにトーンアップ。004カームミントは落ち着いたペールミント。赤みを抑える。頬の赤みやクマを自然にブラーリング。005ベビーブルーは透け感のあるライトブルー。透明感を出しながらしっかりとトーンアップ。006ウォームオレンジは暖かく深みのあるオレンジ。緑のくすみ、血管をカバー。眉毛、髭の剃り跡に。スキンリフレクトフィックスコンシーラー。サーダのような美しさが続くハイカバーコンシーラーに新色が登場し、全15色に。今回は新色の009フェアベージュと010ナチュラルベージュをご紹介していきます。スキンケア UV タッチアップクッション限定色102ミルキーイエロー。メイクの上からリタッチできる日焼け止めコンパクトにナチュラルなトーンアップを叶える限定色が登場。気になる赤みもカバーしながら SPF45 PA3 プラスで春夏の肌を守ります。スキンプロテクターのラージサイズ。みずみずしくて無色透明。肌の潤いを守って紫外線からガードするスキンケアのような UV プライマー。発売から11年、ロングスライヤーのサンスクリーンがラージサイズで限定登場。そしてベースメイクトライアルキット。リフトグローな仕上がりを叶えるベストセラーファンデーションキット。頬の上に光を宿し、頬骨の位置が高くなったように見せるファンデーションと、春夏の肌を紫外線から守る UV 下地とツヤを引き出すスポンジをセットに。それではカラーコレクター1色ずつの使い方と仕上がりをご紹介していきたいと思いますが、その前にまずこちら、スキンプロテクターを塗って紫外線カット効果と下地効果をプラスしていきたいと思います。こちらは SPF50 プラス PA4 プラスの最高レベルの紫外線カット効果がありますが、こんな感じでみずみずしい化粧水のようなテクスチャーでスルスルと肌の上に伸び広がってくれるのがポイントです。ベタつきや重さを全く感じないのに紫外線カット効果と下地効果も兼ね備えているので、ベースメイクに厚塗り感を出したくないけれどしっかり紫外線はカットしたいという方にとてもおすすめなアイテムです。はい、こちら側半分に塗ってみました。透明なタイプなので何も塗っていない方の肌と比較をしても全く変化を感じずに、ベースメイクに影響を出さないところも使いやすいポイントです。
近くで見るとこんな感じで、かなりみずみずしくて水分がたっぷりなので、毛穴や凹凸をふっくらと見せてくれる効果があります。では、顔全体にスキンプロテクターを塗ったので、カラーコレクターをご紹介していきたいと思います。今回全6色展開のうち、共通の効果がある2色ずつをそれぞれ半眼ずつに塗って比較しながらご紹介していきたいと思います。まずご紹介するのはこちら。ピーチカラーの001とイエローの003です。こちらの2つの共通の効果は、ふっくらふんわり明るさを出してくれるところだそうです。まずはこちら側に001のピーチを塗っていきます。ピーチはグレーや緑がかったクマや口角のくすみなどに特に使いやすいのと、頬の苔が気になる場合に仕込むと肌をふっくら見せてくれる効果があるとのことなので、おすすめの部分に塗ってみたいと思います。まずは目の下のクマの部分と口角のくすみの部分、そしてふっくら見えるように全体に伸ばしていきたいと思います。直接乗せて指でタップしていくとこんな感じで、かなりみずみずしくて軽やかなテクスチャーなので、しっかり色補正してくれる感じはしますが、綺麗に馴染んでいってくれます。適度にみずみずしいツヤも出てくれてとても綺麗です。簡単に伸ばすだけでこんな感じで綺麗にボケてくれます。まずはこちら側半分に001のピーチを塗ってみました。目の下のクマや口角のくすみ、そして変化がわかりやすいように頬全体にも塗ってみましたが、カラーコレクターなしの方と比較をするとかなりふっくらしている感じがわかりやすいと思います。厚塗り感や重さが出てしまったり、ツヤツヤしすぎたりセミマットに寄りすぎることもなく、肌の質感は大きく変えずに色補正だけをしてくれている感じがとても優秀です。近くで見るとこんな感じです。結構たっぷり塗ってみましたが、軽くぼかすだけでも綺麗に肌に馴染んでくれて、しっかりカラーコントロールはしてくれているのに、ムラになってしまったり、馴染みにくい感じが全くしなかったです。特にこの目の下のクマの部分が自然に明るくなっているのに重さが出てないところがとても綺麗だなと思います。肌をふっくら見せたい方はもちろん、柔らかく可愛らしい印象に仕上げたい時の仕込みにもおすすめです。では反対側には003のイエローを塗っていきます。イエローは青いクマ、赤み、くすみなどの色ムラを万能にカバーしてくれるカラーだそうです。額や頬などの赤みにのせると白浮きせずに自然にカバーをすることができるとのことなので、こちらもその通りに塗ってみたいと思います。まず赤みが出やすい頬の中心部分にのせて、優しくタップしてなじませていきます。イエローも反対に塗っているピーチと同様のテクスチャーで、みずみずしくてかなり薄膜なので、広範囲に塗ってもこんな感じで簡単にボケてくれます。そして額にも塗っていきます。はい、反対側には003のイエローを塗ってみました。こちらも顔全体に塗ってみましたが、綺麗に馴染んでくれています。ピーチと比較をすると分かりやすいと思いますが、イエローはファンデーションを塗る前の段階で赤みや色ムラを自然にカバーしてくれていますが、首から浮いたり白っぽくなる感じは気にならないので、白浮きさせずに肌トーンを整えたい方におすすめです。近くで見るとこんな感じです。気になる赤みや色ムラを適度にカバーしてくれている感じがします。ピーチとイエローを比較すると、ピーチはよりふんわり柔らかな肌を演出してくれている印象。イエローは柔らかさの中にも適度にスッキリ感があるような万能な補正感といった印象です。ではこの上にファンデーションを塗って仕上げてみたいと思います。今回はこちら。ファンデーションキットの中に入っているザ・ファンデーションリフトグローの006とメイクアップスポンジを使って仕上げていきます。こちらは水で濡らした状態で使用していきます。水で濡らしたスポンジで塗るとファンデーションはかなり薄付きに仕上がりますが、ファンデーション前にカラーコレクターで色ムラや肌悩みが補正されているので、ファンデーションが薄付きでもこんな感じでかなり綺麗に仕上がります。イエローにもファンデーションを重ねるとこんな感じで、やはりイエローは万能に色ムラをカバーしてくれているからか、ピーチよりもさらにファンデーションが少量でカバー感がアップする感じがします。はい、それぞれファンデーションを重ねました。いつもよりも少量のファンデーションで仕上げていますが、
ナチュラルなのに作り込まれたようなとても綺麗な肌に仕上がりました。近くで見てもこんな感じで、全然重さや厚みが出ている感じもせずに綺麗に補正してくれています。続いては明るさ、立体感、透明感を出してくれるところが共通している002と005を比較していきます。こちらはファンデーションやコンシーラーの上にプラスすることで効果がわかりやすいとのことなので、すでに全体にファンデーションを塗ってある状態です。ではまずこちら側に002のホワイトから塗っていきます。ホワイトはハイライトやトーンアップとして使用するのが特におすすめとのことなので、高さを出したいところにピンポイントで塗っていきたいと思います。まずハイライトとして使用する目の下の C ゾーンと鼻筋にも入れていきます。こちらもテクスチャーは先ほどにご紹介した001や003と同様でかなり薄膜でなじませやすいです。しっかりホワイトのカラーで明るさが出ますが、パールやラメは入っていなくて、色で立体感を出してくれる感じですね。鼻筋もこんな感じで簡単に馴染んでくれます。はい、まずはこちら側半分に002のホワイトを塗ってみました。ベースに使用しているファンデーションがかなりツヤツヤなので、もともと立体感やツヤを感じやすい肌に仕上がってはいますが、それでもこちらのホワイトを部分的に足すだけで顔色が自然にパッと明るく見えて、自然な立体感がさらにプラスされたなと思います。近くで見るとこんな感じです。パールやラメは全く入っていないので、色味だけで立体感と明るさを出していますが、近くで見ても白っぽく浮いてしまうこともなく、しっかりカラーコントロール効果は感じられるのに、ちゃんと肌に馴染んでいます。部分的に明るさを出して立体感のある肌に仕上げたいけれど、パールやラメが入っているアイテムは苦手という方にかなり使いやすいと思います。では反対側には005のブルーを塗っていきます。ブルーは透明感、メリハリ、木くすみ飛ばしに特に効果的だそうです。顔正面のダイヤ型になじませると透明感をぐんと引き出してくれるそうなので、全体に塗ってみたいと思います。まずは目の下から三角ゾーンに塗っていきます。ブルーも結構しっかり明るさが出る色味に感じますが、こんな感じで薄膜でしっかり馴染んでいってくれます。軽く塗るだけでもこんな感じでかなり透明感がアップしますね。はい、こちら側半分には005のブルーを塗ってみました。結構しっかり顔全体に塗ってみましたが、部分使いをした002と比較をしても厚塗り感は出ていませんが、かなりしっかり透明感がアップしている感じがわかりやすいと思います。ただ顔の中心部分になじませただけなので、首元から浮く感じもせずに自然にトーンアップ効果を発揮してくれているところもすごく優秀だなと思います。近くで見るとこんな感じです。結構全体にしっかり塗りましたが、境目がわからないくらい綺麗に馴染んでいますよね。ファンデーションの質感に変化はありませんが、透明感が増したことで、より艶やかさがアップしたようにも感じます。最後はこちら。004のグリーンと006のオレンジです。こちらの2つは、元々の肌トーンの明るさに合わせて、肌色の補正ができるカラーとのことです。まず、004のグリーンは、元々の肌の色が明るい方の赤みカバーと透明感アップに特におすすめです。赤みが気になるところや高さを出したい箇所にハイライトとして使うのもおすすめとのことなので塗っていきたいと思います。ちょうどこの辺りに赤みが結構出てきているので、こちらに塗って、あとはハイライトとしての高さ出しにも使っていきます。明るめのグリーンなのと結構青みも効いているタイプなので、赤み補正もこんな感じでしっかりしてくれていますが、明るさ出しやトーンアップとしても本当に使いやすいですね。ブルーよりも肌なじみのいいトーンアップとして使うのにもおすすめです。はい、こちら側半分に004のグリーンを塗ってみました。何も塗っていない方の肌と比較をすると、顔の中心に出ていた赤みが自然に補正されている感じと、明るくトーンアップしている感じもわかりやすいと思います。近くで見るとこんな感じです。厚塗り感はないですが、赤みも結構しっかりカバーしてくれていますよね。肌トーンを明るく保ったまま赤みカバーをしたいという方に特におすすめです。では006の黄金オレンジを塗っていきます。こ
ちらは肌の色が落ち着いている方のグレーがかったハードなお悩みカバーや、ヒゲや眉毛の反り残しのカバーにおすすめとのことです。006はこんな感じで、他のカラーに比べるとかなりしっかり色素がつく感じがするので、一度手の甲に出したものを指に取って、目の下のクマ部分にのせていきたいと思います。かなり少量とってもこんな感じで結構色が乗ってくれるので、少量を重ねていくのがポイントですね。あとは口周りの影に見えやすい部分にも仕込んでいきたいと思います。かなりしっかりした補正力があるので、男性の方にも使いやすいと思います。はい、こちら側には006のオレンジを塗ってみました。目の下と口周りの影の部分にごく少量を塗ってみましたが、かなり補正力が高いので、自然に影感を補正してくれている感じがします。近くで見るとこんな感じで、かなり赤みの強いオレンジでしたが、自然に影をカモフラージュしてくれました。ファンデーションやコンシーラーでカバーをしようとすると、厚塗り感が出たり、白浮きするのが気になるという方にとても使いやすいんじゃないかなと思います。では、上からファンデーションを重ねて仕上げていきます。グリーンはこの時点で結構赤みがしっかりカバーされている感じがするので、ファンデーションを少し塗るだけでもこんな感じで、トーンアップと補正感を同時に叶えてくれていて、すごく綺麗です。オレンジはファンデーションを上から重ねるとより馴染んでいって、自然に影感を綺麗に補正してくれています。部分使いをするのにすごく最適なアイテムですね。はい、それぞれ上からファンデーションを重ねてみました。こうして比較をしてみると、004のグリーンを塗った方のトーンアップ感がかなりわかりやすいと思います。近くで見るとこんな感じです。結構しっかり顔全体に塗ったグリーンも浮くことなく、かなりしっかりカラーがついたオレンジも綺麗に馴染んで影感を抑えてくれています。続いてはこちら。今回数量限定で登場するスキンケア UV タッチアップクッションの限定色102ミルキーイエローをご紹介していきます。こちらは下地としてはもちろんメイクの上からお直しとしても使える人気アイテムなので、まずは下地として使ってみたいと思います。付属のパフに取ってクッションファンデーションを塗るような感覚でこんな感じになじませていきます。高い紫外線カット効果がありますが、かなりみずみずしいので、こんな感じで素早く馴染んでいきます。下地を馴染ませるのが苦手という方にもとても使いやすいアイテムです。はい、こちら側半分に限定色のミルキーオレンジを塗ってみました。かなりみずみずしくて厚みや重さのないテクスチャーですが、何も塗っていない方の肌と比較をすると、イエローのカラーでしっかり赤みや色ムラを補正してくれている感じがわかりやすいと思います。明るさは保ちつつも、ファンデーションを塗る前段階でしっかり色ムラ補正をしてくれてとても綺麗です。近くで見るとこんな感じです。みずみずしい質感で毛穴や凹凸をふっくらと見せて均一に整えてくれています。赤みをカバーしたいけれど明るさを自然に保ちたいという方にとても使いやすそうです。反対側には定番色の003アプリコットを塗って比較してみるとこんな感じの違いです。アプリコットは自然に肌トーンを落ち着けながらファンデーションのようなカラーで肌の色ムラをカバーしてくれる感じなので、003のアプリコットよりももう少し明るめのカラーを探しているという方に今回の限定色の色がより使いやすいかなと思いました。はい、それぞれ上にファンデーションを重ねるとこんな感じの違いです。やはりミルキーオレンジは赤みをカバーしつつも明るさをしっかり保ってくれていたので、アプリコットと比較をするとファンデーションの仕上がりも若干明るくなっていると思います。近くで見てもこんな感じでファンデーションのツヤをさらに引き立ててくれるような仕上がりです。そしてお直しとして上から重ねるとこんな感じで、ちゃんと赤みや色ムラもカバーしながら明るさが復活するので、日焼け止めをお直ししながら明るさもプラスしたいという方にとても使いやすいんじゃないかなと思います。それでは最後に今回新色が加わったコンシーラーをご紹介していきます。もともと私はこちらの004ライトベージュというカラーを何本もリピートして愛用していましたが、この004よりも一つ明るい009のフェアベージュと004と明るさは同じで
少し黄みが加わった010ナチュラルベージュというカラーをギフティングいただいたので比較していきます。手に出すとこんな感じの違いです。004と009はそこまで大きな変化は感じませんが、やはり比較してみると009の方が若干明るめに仕上がる印象。そして010はこちらの2色よりもさらに落ち着いていて、イエローのニュアンスがしっかり出ているので、赤宮色ムラのカバーに使いやすそうです。では今回は010を使ってニキビ跡などの赤みをカバーしていきたいと思います。こちらのコンシーラーはかなり少量でも効果があるので、気になる部分にこんな感じで塗って軽くタップするだけで、かなりハイカバーなのに肌に溶け込むような質感で、自然に赤みや色ムラ、ニキビ跡をカモフラージュしてくれます。こんな感じでこの辺りにあったニキビ跡がカバーされたのがわかりやすいと思います。しっかりカバーしているのに全然厚塗り感がなくて、何も塗っていない部分との境目が気にならないところがものすごく優秀ですよね。サーダのような仕上がりなのにしっかりカバーしてくれるハイカバーコンシーラーをお探しの方にとてもおすすめです。アディクションのファンデーションだと標準色の006を使っている私の肌だと、今回の新色の010はかなりぴったりでした。黄みがあるカラーなので赤みをカバーしたい時にとても最適だなと思います。ちなみに009は目の下のカバーに使ってみると、010と比較をすると結構明るい感じがするので、カバーはもちろんですが明るさ出しとしてもいいですね。はい、009は目の下の部分のカバーに使ってみました。標準色のファンデーションよりも若干明るさが出る感じがするので、目の下の広範囲などの明るさを出しながらカバーしたい時にすごく使いやすいなと思います。はい、ではこんな感じで3月7日発売アディクションのベースメイクアップコレクションをご紹介していきました。大注目のカラーコレクターはそれぞれの補正感がかなりわかりやすいのに肌に自然に馴染んでくれるので、カラーコントロール初心者の方にも安心して使いやすいんじゃないかなと思いました。すごく優秀なアイテムだったので、気になった方はぜひチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。